スターマヤです。5ヶ月間ぐらい会いませんでしたね。カムスタポカよ。久しぶりです。ハッピーニューイヤー。今回の動画は2年前からずっとリクエストされてた動画です。でも私はどうやってこの動画を出したらいいのかがわからなくてめちゃくちゃ遅くなりました。今日は自己紹介の動画を出すことにしました。なぜかというともう3年間みんなと付き合ってるのに私のことについてあんまり知らない人たちがたくさんいるようです。だから皆さんからもらった質問40個ぐらいあったと思うんですけど、その40個の中の10個を選びました。はい、では始めましょう。自分のことについて話すのが少しだけ苦手なんですよ。なぜかというと私のことを教えたいんじゃなくて何を教えればいいのかがわからないからなかなかこの動画が作れませんでした。でも質問があったからその質問に答えます。いいですか？まずは私の名前についてお話ししたいんです。なぜかがわからないんですけれども、あなたの名前は何ですかってよく質問されるんですよ。動画の初めからいつも「カムスターマヤです」って言ってるのに私の名前が知らない方々がいるようです。皆さんがご存知のように私の名前はマヤです。はい、マヤは実は私のセカンドネームから取った名前なんですよ。私の名前は first name があってセカンドネームがあるんですよ。2つあります。で、セカンドネームの名前がマリアなんです。マリア。いいですか？で、マリアを短くするとマヤになりました。勝手でしたね。はい、マリアを省略したらマヤです。私のことをマヤだと呼んでくれる人たちは皆さんと私のママしかいないんですよ。でもママはどっちかというとマヤじゃなくてマヤンと呼んでくれるんですよ。マヤンはあまり好きじゃないんです。でもお母さんだからはい大丈夫です。はい、でも皆さんはマヤでいいです。家族と友達はマヤじゃなくて私の前のあだ名で呼んでくれるんですよ。ダーリンというあだ名なんです。私のおばあさんが作ってくれたあだ名です。なぜダーリンかというと私はお母さん側の孫の中で一番上で一番愛されててダーリンという名前をくれました。それはあまり覚えなくてもいいんですよ。私の名前はマヤです。フィリピン人は名前が多いんですけど私も名前が多いんですけどマヤだけ覚えてくれたら嬉しいです。2番目は誕生日です。私の誕生日は7月13日の真夜中です。3番目の質問は日本料理の中で私が一番好きな食べ物です。私の一番好きな食べ物は2つあります。1つ目はすき焼きです。すき焼きが大好きです。で、2番目はお寿司です。お寿司はね、月に4回ぐらい行きます。くら寿司かスシローです。でもスシローが一番好きなんだけど、くら寿司のサバ寿司の方が大きいからくら寿司も大好きです。いつも食べてる寿司はマグロとサバ寿司です。はい、では4番目の質問に行きたいと思います。4番目の質問は日本の好きなところとあまり好きじゃないところ。私の隣にはパソコンがあるんですよ。すべての質問が覚えられないからです。なんだったっけ質問今言ったのに忘れちゃいました。好きなところとあまり好きじゃないところ。好きなところは清潔で綺麗なんですね。日本は特にトイレです。トイレはとても清潔で綺麗だから行きやすいんですよ。古い駅に行ったらちょっとトイレが汚いんだけどでもほとんどのところにはトイレが綺麗だから大好きです。トイレの話になりました。で、あんまり好きでないところは2つあるんですよ。1つ目は多分ルーズになるかもしれませんけど、どうやって言ったらいいのかわからないんだけどなんか喫煙に対するルールがありません？なんかタバコを吸ってもいいんですけど道でタバコ吸いながら歩くのがあまり良くないかなと思いました。なぜかというといろんな人とすれ違うんじゃないですか。
でタバコ吸ってたらさ、その煙をすれ違った人または隣に歩いてた人の顔に全部、でしょだからそれがあんまり良くないかなと思いますはい、それは自分の意見なんですよ。ごめんなさい、怒らないでください。で、2番目は、皆さんは毎日のように忙しくて、でその忙しさが顔に全部見えるんですよ。で、忙しいからあんまり笑顔が出ないんですね、顔には。毎日は大変だと思うんだけど、忙しくて私みたいにずっと一緒になんか家にいたいとか仕事に行きたくない、という気持ちはわかるんだけども、外に出たら少しだけでも太陽様の明るさと同じように明るく笑顔しましょう笑顔することで自分の一日が良くなりますよそれと多分皆さんの笑顔を見ることができる人たちも笑顔になりますはい、5番目は日本以外にいたことがあるところ、国、はい、ほとんど東南アジアなんですよ。ベトナムとかタイとか、あとカンボジア、もちろんフィリピンベトナム、タイ、カンボジアにいた時はバックパックで行きましたちょっと学校をサボって行きました3人でやばかったです。で、東アジアは日本と韓国しかないからですね。韓国は10回ぐらい行ったと思うんです。なぜかというと、なんかスープ付きのご飯料理が大好きなんですよ。日本にはあまりないだからスープ、フィリピン語でサバが食べたくなったら韓国に行きます。食べ物を食べる目的で韓国に行ってます。次は何番目かなわからないんです。次の質問は何カ国語喋られますか？これはよく言われるんですよ。実はね、あまり数えたことなくて正確にはわからないんだけど、多分6個か7個ぐらいだと思います。多分です。でも自分の国の言葉、フィリピンの中でいろんな言語があるじゃないですか。それは方言だと言えないんですよ。言語です。なぜかというと全く違う言葉だからですね。それを全部入れると多分10個以上かな、20未満かもしれませんあまり気にしたことがなかったんですよ。日本に来た時に第一言語は何ですかってよく聞かれてて、その時に数え始めました。でも今もあんまり数えてないからな。あんまり気にしていません。はい。でもよく使ってるのが6個ですね。フィリピン語、サヨ語、韓国語、日本語、英語、プラススペイン語、6個です。そしたら私8つか8つだった。はいはい次です。次いきます。次の質問は経歴についてですすみません、全部書いてあるからちょっと読まないといけないんですね。はい、ちょっとこれはリラックスな自己紹介フォーマットです。はい、経歴についてお話しします。大学は2回卒業しました。1回目はダバオにある、日本学校、名前がみんなの国際大学です。多分ダバオに行ったことがある方々はその学校見たことがあると思うんですよ。行ったことない方々はインターネットで検索してください。で、私の専攻は、国際学科、日本語専攻です。で、2回目の大学は堺市にある大学でした。名前は言っていいかわからないから言わないです日本だからちょっと個人情報はい。専門は国際文化学部、国際文化学科ですね。でも4年生の時に経済のゼミに入ってたから専攻は経済って言えるかな、わからないですね。で、大学の後は大学院に入ったんだけど1学期で辞めたんですよ。なぜかというと前の先生にごめんなさいけど、なんかあまり面白くなかったんです
なんか決まった内容、決まった範囲で研究しないといけなかったから、それがちょっとあまり好きじゃなくてやめたんです。怒られそう、会うとき。ね、やばい。はい、次の質問に行きます。あまり喋りすぎない方がいいから。はい、あと4つ。はい、ごめんなさいね。パソコン下手やろ、私は。はい、7。なぜ YouTube を始めたのか。私は、ここに書きました。読んでいいですか？はい、YouTube 始めた時は、もうちょっとうつ病になりかけていた時だったんですよ。学生の時はいろいろ忙しくて大変だったけど、やりたいことが全部できて嬉しかったんですよ。でも仕事し始めたらちょっとやりたいことがあまりできてなくて、それとなんかあんまり私に合わない人にたくさん愛してきてストレスになって、うつ病になりかけていました。で、うつ病だったから家から出なくて、もうずっと引きこもっていたんですよ。人にも会いなかったんです。もう嫌だった。もう人嫌。もう日本嫌っていう感じだったんですよ。帰りたかったんだけど帰れなかった。お金がなかったからです。悲しい。で、ある日 YouTube を見てたらなんか楽しくしょうがなかったんですよ。で、私もYouTube やろうと思って、最初アップしたのがブログだったんですよ。生活のブログでも誰も見てくれなかったんです。私だけが見てたんですよ。私だけが自分の動画を楽しんでいました。でも誰もいませんでした。見てくれませんでした。で、フィリピン語をたまたま検索したら誰も教えてなかったんですよ。だから私はフィリピン語をやろうかなと思ってフィリピン語の動画をアップしました。面白い。で、なんかフィリピン語だけだったらちょっと面白くないなと思ってビサイ語も入れたら、なんか見てくれた人たちが増えたんですよ。それで嬉しくて、もっと YouTube やろうと思いました。単純です。まあその理由で私は YouTube 始めました。うつ病だったからです。ちょっとなんかもっと明るくなりたかった。あとは、もっといい人たちに出会いたかったです。どうしよう。はい、次は、多分夢は一番最後にしようと思ったんだけど、次の質問がわからない。次の質問。はい、次は9番目の質問に行きたいと思います。9番目の質問は、なぜ日本に来たのか。理由は3つあるんですよ。1つ目の理由は、2009年2月12日に私の家が火事で燃えたんですよ。で、私の家族は貧しい生活からさらに貧しい生活に陥ったんです。で、大学へ通えなくなった時は、ある日本人たちが私のことを助けたんですよ。1人目は私の大学の先生で、2人目と3人目は私の大学を支援している、NGO、なんていうかな、日本人協会みたいなグループのスタッフさんたちで、4人目は私の里親です。北海道に住んでいた里親です。今はもう亡くなったんだけど。で、彼らのおかげで私は大学を卒業することができたんですよ。で、私はその3人の先生は毎日会うことができたんだけど、この里親に会ったことがなくて、実際に会いに行って自分の感謝の気持ちを言いたいなと思って日本に来たかったんです。それが1つ目の理由です。で、2つ目の理由は、フィリピン人がよく言う理由なんだけど、いい仕事をして家族を助けたかったです。子供の時からずっと貧しくて、私が大人になったら家族にもっといい生活を送らせてあげたいなと思って来ました。で、お金持ちになるのが私の夢じゃないんだけれども、なんか必要なものが書いたり、
家族とか家族のメンバーが病気になったらいい病院に行かせることができたらいいなと思いました。でも火事の後、私のおばあさんがちょっと病気になって、でも火事の後だったからお金がなくて病院に行かせなくて、そのまま亡くなったんですよ。その経験があったからこそ、日本で仕事を頑張ってお金を貯めて、もし何かあったらいい病院に行かせてあげたいなと思ってます老後生活を考えてます。さすが私別の意味でだからその経験があったから、そのおばあさんの経験があったから、もう二度とその経験はしたくないです。で、3つ目はただ留学したかっただけですよアニメのファンでアニメをいっぱい見てて、日本のちょっと待ってください日本の大学に1回入ってみたかったんですだから実際に入った時はめっちゃ嬉しくてドキドキしましたはい今はもう10年間ぐらい日本に行ってるけど、日本の大学を卒業したというのがまだまだ信じられません最後の質問に行きたいと思います。最後は私の夢についてお話ししたいです。笑ってしまいますなぜかというと、夢はたくさんあるけどどうやって実現するのかがわからないだから笑ってしまいます。夢はフィリピンに帰ってビジネスをすることなんですよ。一番今やりたいのが言語学校です。外国人に英語を教えて、フィリピン人に日本語、韓国語、中国語などを教えたいなと思ってますはい、フィリピン人はね、言語の習得がとても早いんだけども、フィリピンではフィリピン向けの言語学校が足りないんですよ。だから、言語が習いたい人たちのために学校を建てようと思っていますはい実はね、私は来年の4月にフィリピンに完全帰国したいと考えています。なぜかというと、自分の学校をどのように建てるのかっていうのを考えないといけないからです。英語じゃなくてセブで1年間働いて、でその後はダバオで自分の学校を建て始めようかなと思ってます。でもう家族と貯まったお金で最初は日本人の年配の方の向けの学校、英語学校を先に建てようと思います。知り合いの日本人がたくさんいて、彼らはいつもダバオへ英語を勉強し、観光しによく行くんですよ。でもフィリピンにある英語学校は若者学生中心のレッスンを提供していて、年配の方にとってはハードらしいんですね。ハードっていう意見をよく聞くんですよ。なのでもし私が建てられたら、最初は彼らが楽に楽しく英語の勉強ができること、ダバオの観光を楽しくできること、そして清潔なところで清潔なところで生活ができることを優先にして考えて、自分の学校を建てたいなと思っています。でも一番の問題はこれです。私はビジネスやったことがなかったんですよ。だからどこから始めたらいいのか、何をしたらいいのかがわからないんです。それを全部勉強してからやらないといけないんです。でもずっと日本で仕事してたら毎日が忙しいんですよ考える時間がないです。家に帰ってきたらもう夜11時、朝起きたら6時に学校行くんです考える時間もないし、勉強する時間もないから、もう1年間フィリピンで勉強して、2021年ぐらいにもう計画学校を建てられるかな建てようと考えてますで、学校を
どのようにして立てられるのかとか、学校のシステムとかやり方を全部分かってからもう一回私の夢を語らせていただきますなんかわからないこの自己紹介はい、10個の質問に答えました。ありがとうございました。また今度お会いしましょう。今度の動画はもうちゃんとしたフィリピン語のレッスンです。はい、maraming salamat po. Paalam.